フランス料理は食に対してすごい貪欲なんで何でも使いますね。皮とかヘタとか。中華の料理法とかも使うこともあります。食べ歩きから発見が多くて、作り手の方とお話ししたり、だんだんイメージ膨らませて、でメニューに落とし込んでって。見た目は普通なのに食べたらってなるような料理が理想です。じゃあ長崎さんにとってですね、ここは特別だと、ここは名店だと、思われるお店をご紹介していただきたいんですけれども。福島のフランス料理ワイズ、ここはすごい美味しいです。一生懸命やってはる店なんで、昔はよく行ってました。前菜がすごく良くて、もう最近行ってないんで、またちょっと顔出します。もうホタルイカの季節はもうこれがもう朝一番の仕込みになります。部位的には目と口と、あと軟骨、スープに気味にします。コロッケにして大事に置いといて、人参と玉ねぎ、おにぎりでこんなに綺麗なんです。野菜だけめちゃめちゃ綺麗です。コンソメみたいな。これがちょっとベースというか、ちょっとうまみで、そう香りが良くて、玉ねぎを弱火で炒めます。少しの塩とバター少しだけ。玉ねぎの皮のだしを炒めた玉ねぎに入れます。これは漬けのアク抜きはせずに、おかも入れずに塩水だけで湯がきます。フランス料理なんでちょっとえぐみがあった方がなんか春っぽいな考えで鯛で出しておきます。さばいた鯛の骨と中骨とで人参と玉ねぎオーブンで骨を焼きます。これは特に指定せずにミックスリーフを淡路島の農家さんに毎週お願いしてて、ディルとかちょっと水菜系が多い気がします。パセリは注文したのを混ぜます。香りの強いサラダを食べてる感じになるんで、お店で食べてるなってお客さん喜んでくれるんで、フランス料理らしくて贅沢な気持ちになるようなサラダです。香りですね。そうですね、ちょっと季節を感じるんで、この茎も捨てずに出し取ります。そしたら香りが重なって美味しい料理になるんで、これでしばらく置いときます。これは今日のおつきだしに使います。
余分な水分を出しちゃいます。いい色でして、でさっと後から湯がきます。このだしがホタテ貝のだしに変わります。こうやってまた次はスープ作っていくんで外します。余熱だけで火を入れていきます。火を入れすぎるとちょっとパサついちゃうんで、ゆっくりここと真ん中と同じ状態に仕上げたいんで、火が強いと外ばっかり火が入って真ん中が生になっちゃうんで、それを防ぐためにこれは冷凍、お店で剥いてすぐに冷凍したら新物の味を長く楽しめるんで、これを玉ねぎのスープで湯がいていきます。入ってるのはグリーンピースと玉ねぎと塩と水と少量のバターだけです。考えながらこうやって料理してるのがすごい楽しくて、食材を大事に使ってるぞみたいな自己満足もあるんで、結構仕込みの時間はすごい好きです。3時間一次発酵したライ麦です。ライ麦だけじゃないけど、ライ麦と強力粉、これをちょっと空気を抜いてあげて、今から2次発酵。パンも自家製で、やっぱりお客さん自分の料理を食べてほしいんで、小麦粉と塩とイースト、あとオリーブオイルと少量の砂糖ちょっとだけ、北海道の小麦粉とあとカナダの小麦粉、意外とカナダの小麦粉が美味しくて試食してみて美味しかったのを仕入れていきます。パンを触ってると今日の天気とか湿度とかなんかそういうのがすごい分かります。これで1時間半ぐらい置いときます。これをピューレにします。さっきのグリーンピースと玉ねぎと手間をか、よし、これをミキサーにかけます。よし、で丁寧に裏ごします。グリーンピースのピューレの出来上がりです。結構簡単。めっちゃいい香りです。いい香りでしょ。結構ね、冷凍しておくと食材も香りを保つんで、ポジティブな冷凍、残るからっていうのじゃなくて美味しさを保つための冷凍。修行時代はこれでパスタとか作ってて、でもそれがすごい美味しくてシェフも褒めてくれてこういうのが結構勉強になるんです。藤原さんがフランス料理に出会われたきっかけってどこですか？僕が高校生の時に料理の鉄人があって、高校時代はお寿司屋さんになりたくてお寿司屋さんでアルバイトしてて、なんでお寿司屋さんになる
はずやったんですけれども、料理の鉄人見て、フランスよりかっこいいなって。今でもお寿司はすごい大好きで、バイトしてたお店も可愛がってもらっててよく行きます。さっきの魚焼けたんで、もうこれだけでもすごいいい香り、野菜の甘い香りとお魚の香ばしい香り。お水をちょっと入れてあげて、なんで野菜と魚の骨だけ、すごいシンプル。塩もしません。だいたいこれぐらい、2キロ弱ぐらいの魚をいつもお願いします。今日はタイですけど、なんかちょっと大きいカレーの時もあったり、運が良かったら金目鯛とか、これっていうのは決めずに基本お任せ。何が来るかわからないっていうのもすごい楽しくて、これ魚の油です。透明な油が浮いてくるんで、これをこうソースに入れてあげたら、こう魚の味がするソース。じゃがいもも水と塩で湯がいただけ。これをちょっと冷ましてあげます。刻むというか、綿を潰す感じ。そしたら綿が、ホタルイカの綿がムニッと出てくるんで、軽くこう潰してあげるイメージ。そしたら綿のうまみが出てきます。沸いてきた。時間をかけて沸かすと、お魚のちょっと嫌な匂いが出てくるんで、一気に沸かして、弱火じゃなくて常にポコポコ沸いてる状態。魚に関してはこういう出汁の取り方、好みなんですけれども、こうした方が美味しいと思います。ハーブ、これをどさっと入れます。ちょっとタイムも入ってます。レモンバーム、セロリの葉っぱ、これは最初から入れずに、ある程度沸いてから、この葉っぱを最初から入れちゃうと葉っぱの味が出汁に出ちゃうんで、この出汁には葉っぱの味はいらなくて、魚の味だけが欲しい。欲しいのはハーブの香りだけ。炒めすぎない。軽く綿を温めるぐらいなイメージ。そこまで火入れない。もう湯がけてるんで、スペインの唐辛子、バスク地方の唐辛子です。日本の唐辛子よりもちょっと控えめ。これをですね、さっきの新じゃがいもと合わせます。出た綿を全部入れてあげて、はい、こうやって混ぜていく。こうやってね、こうやって塩は軽く、あんまりしっかりしない、軽く。あんまり混ぜると芋が粘りが出てきて重たくなるんで、切るようなイメージで、なんとなくですけど合わせる感じ。イカの綿をたっぷり吸った芋の出来上がり。スモークやっていきます。今日は桜のチップです。マスのスモークです。昨日買ってきた
マスです。塩漬けにしてちょっと冷蔵庫に風当ててちょっと乾燥させます。そうするとこう香りがつきやすいんで、皮だけちょっとオリーブオイル軽くで、煙が出てきたらスモークしていきます。これは瞬間燻製っていうやり方。真ん中に置いて蓋をして1分30秒、ちょっとしたら火を少し弱めます。はい、OK。出来上がり。スモークマス。新鮮な方がいいのと寝かした方がいいのとっていう意味で言ったら、これは寝かした方が美味しい料理です。9日間乾燥させるのに2日間で4時間ゆっくり湯がいて、で2日間乾燥。これがお店で作る自家製ハム。塩と砂糖だけ、油を引かずにこの豚肉の油だけ焼いちゃいます。この油は必要ない油なんで落としてあげます。これで OK。で出来上がり。結構簡単。だいぶ元気が出てきました。砂がなくなるまで何回も洗うんです。これで綺麗から OK。この辺はもう家庭と一緒。水が切れないんで少しずつ。それは大事なことですね。魚のだしガーッとこしてあげて、この時強く押さずに重力だけでこす感じ。デザートの仕込みを。料理人が作るデザートのイメージなのでトマト使います。ちょっとこう料理人っぽく。ただ剥くだけ。
このお店を立ち上げるまでの道のりってどういう流れだったんですか？道のりは高校卒業して大阪のレストランで修行して、でその後兵庫県のレストランに入ってっていう流れで、修行してる時に彼女と子供ができたんで、ちょっとお金がもらえる給料のいいとこで働かなと思って、でちょっとだけ会社みたいなとこに就職したんですよ。で子供が3歳ぐらいになって奥さんも働けるんで、もう一度フランス料理やりたいなって思ってたら、料理長でお声かかって、ウツボ公園のレストランでシェフで雇ってもらって、2年か3年ぐらい経って自分でお店したいなって思ったら、ここの物件がちょうど空いてたんでオープンしたのが19年前かな。昨日仕込んでおいたアニスとローリエのだしというかです。よく冷やしただしにつけてあげます。これでしばらく置いてたら OK、 出来上がり。今アスパラジシーズンなんで、もう積極的に使いたい。結構固めに湯がきます。っていうのも、せっかくフレッシュなんで食感を大事にする。さっきトマトを湯むきしたお湯をそのまま利用します。トマトのヘタとアスパラの皮、アスパラの根っこから、根っこはどうしてもちょっと筋があるんで、沸いてきたらお酒、これで OK。 冷やしてあげます。その氷水っていうか移さずに鍋ごと冷やしてあげます。ゆっくり火が入って味も抜けない。2次発酵が終わったさっきのパンです。これを20分180度のオーブンで焼きます。パン粉つけていきます。よし、さっきのタレか。これを丸めていきます。ちょうどいいサイズに丸めていきます。今日は五島列島のマグロです。仕入れ値が安い尻尾なんで、あとこれ冷凍じゃなくて生なんで味が美味しいです。フランス料理ってどう言ったらいいかな、味をちょっと重ねていくんで、むしろ尻尾の方が良かったりします。真ん中の美味しい部位はやっぱりお寿司で食べるのが一番美味しいと思います。
尻尾はフランス料理も頑張ったら美味しいかなって思いますね。これを次は真空するのが美味しいお魚と、こうやって真空しない方がいいお魚とあって、赤身のマグロに関しては真空しない方がいい気がします。この金属の入れ物がすごいいいみたいで、お寿司屋さんに教えてもらったんです。毎日紙を変えてあげたら1週間ぐらい全然持ちます。でその日の予約分、営業前に必要な分だけカットしてって感じです。魚に関してはやっぱ日本料理とかお寿司屋さんの知識ってめちゃくちゃすごくて、お寿司屋さん食べに行って大将に質問攻めにします。嫌がってるやろな、こいつ誰やねんって多分思われてますね。20分焼いたパンです。よいしょ。これで OK。 美味しく焼けたわ。仕上げにバージンオイル、すごいいい香り。和歌山県のタイです。タイもさばいてちょっと塩を当てるんですよ。で余分な水分を抜いてあげて、で紙をこまめに変えます。そしたらすごいうまみが出てくるというか、すごい美味しそうなタイ。やっぱり春はね、タイが美味しいですね。今日はタイの子が入ってました。これはもうどうしようかなって考えながら料理します。特に決めません。よし、まだ決まっていない。はい。これもこういう金属の容器に入れてあげたら、日持ちします。はい。フライパンには油引かずに皮の部分から焼いていきます。じんわり油出てくるんで、ちょっと皮の部分も焼いたり、余分な油が落ちていきます。さっき仕込んでたホタルイカ、でしっかり油を切って置いておきます。さあ、そしたらお料理を。朝作ったグリーンピースのムース、ホタテ貝、そこにさっきの玉ねぎのお出汁です。貝のうまみのジュレ、木の実、丼です。しその花をちぎってあげる。香り、これで OK。 こちら一つ目のお料理になります。アミューズに合わせるのがイタリアのスプマンテになります。
ちらフォアグラレーズンサンドになります。卵白で作った生地にフォアグラのテリーヌです。上にはラムレーズンでサンドします。バターサンドのイメージ、マスカットベリー A になります。ちょっとひんやりした赤ワインです。ワインセラーじゃなくて冷蔵庫で寝かせます。優しい酸味がフォアグラのちょっとバターっぽい、ちょっとオイリーな感じと酸味と甘みのあるワインがすごく合うようになっております。これ新じゃがのピューレです。食べるスープのイメージです。そこに今日は朝月、真ん中にたっぷり、そして先ほどのホタルイカです。朝月の上にちょこんとどうぞ。ワインは山梨県のワイン、次は巨峰を使ったワインです。巨峰は生でも食べれるんですごく美味しくて、この色の濃いのは樽の色じゃなくて巨峰の皮の色になります。イメージはホタルイカの綿がちょっとほろ苦系のちょっと癖のある綿なんで、それにはちょっと優しい甘みのある巨峰の白ワインをご用意しております。どうぞ。今日の朝のハムです。ボイルした豚肉、塩漬けにして寝かして乾燥しただけなんで、色を出す発色剤使ってないんでちょっと白っぽいんですけど、それでもこんだけ綺麗な色になります。丁寧に作るんで多分美味しいと思います。で1人前、この筋のところを炙ってあげます。硬いんで炙ることでちょっとカリッとしてけど生なんで、サクラマス、皮の部分を焼きます。ひっくり返さない、これで OK。 今から仕上げていくんで、野菜のすりおろし、イメージはあっさりしたタルタルソースのイメージです。でサクラマスで、これはさっきのマグロ、ラタトゥイユって言ってナスとズッキーニをトマトと赤ワインビネガーで煮込みます。朝のハーブのサラダ、こんもりと、このディルっていうのがすごいサーモンに合いますんで、マスかな、合います。このキッシュが結構美味しい。こちらからサクラマスのスモークハーブのサラダ、本マグロの炙りにラタトゥイユ添え、キッシュ、自家製ハムになります。フランスのワインです。少しミントみたいな香りがします。塩気のある料理に合うので、ハムの塩気とかチーズの塩気にすごくマッチします。フランス料理は皮取るんですよ、本当は。で日本料理の大将とかに話したら、やっぱ皮はやっぱり焼かなあかんとみんな串打って炭で焼くんで、あれが美味しいんやと。で本当その通りやな。でも串打って焼く技術はないんで、低温フライパンでゆっくり焼くことでちょっとカリカリ感を表現して。マグロももちろん美味しいんですけど、この上のラタトゥイユ、ラタトゥイユ美味しいですか。それも何日か前に仕込んどいてちょっと寝かせて美味しい料理。フレッシュやと一体感がないんですよ。ナスの味、ズッキーニの味はするんですけど、一体の味わいっていうのはやっぱり寝かすことで。キッシュもなんでこれ後半いい甘みがくるんですか？これはやっぱり玉ねぎとバターの生地なんですよ。そのバランスで玉ねぎをゆっくりゆっくり汗をかかすように炒めるっていう作業が大事で、それを飴色になるまで炒めるんですよ。そしたら奥行きが出てきて、リゾット、浜名湖の海苔と一緒にリゾットにします。朝の鯛で、お腹の白子、これは鯛の骨から取ったお出汁をもう極限まで煮詰めたソースです。なので旨味の塊です。で最後に柚子、これで出来上がり。和歌山県産真鯛と浜名湖の海苔のリゾット添えになってます。どうぞ。
これはもう一皿として楽しんでいただくんで、波のようにうまみが来る。そうなんです。これがやっぱりフランス料理の一番の凄みなのかなっていう。見室杉、これ生産者までわざわざ行って当時の方のお話聞いて仕入れてます。ほんのりですけどラムネのような懐かしい香りとリンゴみたいな酸味がすると思います。海苔のリゾットの磯の香りとすごく合うと思います。湯がきたてのアスパラと湯がきたてのたけのこ、鴨は贅沢に真ん中の柔らかいところで、ソースは鴨の骨と筋から取った赤ワインソースです。たっぷり。鴨のロティです。特に火入れはこだわってて、なるべくフライパンの上だけで何回も何回も時間をかけて焼きます。ひっくり返す回数を多くして、お肉にストレスかからずゆっくりゆっくり火入っていくんで柔らかくなります。カベルネ・ソーヴィニョン2017年ヴィンテージです。熟成感がすごいあって、鴨は赤身肉なんで少し鉄っぽい血の味わいとボルドー地方の赤ワインすごく相性がいいです。ちょっと最後はあっさりとオーストラリアの蜂蜜を使ったアイスクリームです。これ自家製アイスすごいこだわってて、お砂糖全く使わないんですね。卵黄と生クリーム、牛乳。風味がすごいですね。はい。口に入れた瞬間、すごい香りが。そうなんです。合わせるのがオーストラリアの寄付ワインになります。オーストラリアの蜂蜜を使ったアイスなんで、ちょっとだけマリアージュで白カビがついたブドウから作ったワインです。何も加えてないのになんかあんずみたいな香りとちょっとミネラルを感じると思います。トマトの酸味とかすごく合うと思います。もしかしたら一番こだわってるのコーヒーちゃうかなっていうぐらい、このコーヒーマシンをずっと欲しくて結構高いんですよ。お店が10周年の時に自分への10年続けてきたご褒美でこれを買ったんです。イタリアのマシン。そうなんですよ。イタリアのマシンではい、どうぞ。これでコース以上になります。ありがとうございます。吉田さんにとってですね、はい、ここは特別だと、はい、ここは名店だと思われるお店をご紹介していただきたいんですけれども。はい、クラムポンと日本料理のお店になります。ご夫婦でされてて、ご主人はイタリア料理出身で、日本料理はほぼ独学なんですけれども、すごいこだわった料理と、奥様がサービスと、あと日本酒のセレクトされてます。僕もお客さんとして何回も行かせてもらってて、いつ行ってもすごい楽しませてもらってます。日本酒ももちろん美味しいですし、お料理はもう最高で、でもお腹いっぱいになるだけじゃなくて心も満たされて、明日からまた頑張ろうっていう気にならせてもらえる、僕の中ではすごい大事にしているお店になります。クランポンさんコース料理になってまして、途中で出てくる盛り合わせみたいなのがあるんですけれども、ポーション少なめでいろいろ当てみたいなのが出てきて、それがもう日本酒を飲ませるような当てなんで、ちょっと飲みすぎ注意みたいな感じで、そこはいつも困ってるというか止められないみたいなはい、ぜひ当て盛りはぜひ楽しみにしていただけたらなと思います。なんか妊娠中のお客さんすごい多いんです。不思議と。あ、そうですか。美味しい料理を食べたいって言って旦那さんに言って子供できたらなかなかコースのレストランは来られへんからって言ってお客さん予約してくれて、なんかお店ってそういうのが僕の中ではいいのかな、癒しとか、それには応えたいなってすごい思います。